ヨルダン到着しました。あっという間、今、うん、エジプトの時間で6時25分だから、うん、7時25分だね、はい、ヨルダン、うん、ヨルダンです。そうだから、だから正味どんぐらい、1時間ぐらいしか乗ってないと、ね、うん、あっという間に飯食って、ね、もうのんびり食べてたらさ、まだみたいな感じでこう近くにいられて焦っちゃってお腹いっぱい。あとはまあ一応ビザはね、日本人は入国するときにもらえるらしいけど、まあとはいえちゃんと入国できるかどうか。はい、空港で、入国手続きも終えてバッグも取ってきました。でここのウミナーみたいなところでギガを買いました。思ってた金額の 40% 減ぐらいだったから、ああよかったね、うん、3000円ぐらいオレンジだとかかるんだけど、うん、ここだと、うん、まあ、1800円。ああ安かったね、よかったよここからバスに乗って、タクシー乗って宿に行きますか。はい、行きましょう。はい、はい、空港外出てきました。ここのエアポートバスっていう、エアポートバスっていうところで、3.3 ずつのバスチケット買いました。セブンサークルというところに行くようです。いろんな人に聞きまくってここで間違いないということでしたので、これで待ちたいと思います。はい、はい、無事バスに乗り込むことができました。これからね、中心街の方までこちらのバスで行きます。どうですか、緊張してますか。緊張してます。エジプト、ドバイとなんかイスラム圏に来たから、なんとなくこう違和感はない ね、はい、バス着きました。バス着いたとこにタクシー何人か行ったんですけど、ちょっとね、倍ぐらいの金額言われたんで。ここで乗れそうだな。俺ごめん、セブンサークルにしてたから、うん、こっちになったの。あ、そういうこと。はい、はい、無事ホテルに着きました。なんか優しい人が多いね、今のところアンマン、ヨルダンに対してめちゃめちゃプラスなイメージを持ってます。はい、ベッドもツインのベッドでゆっくり寝れそう。こんばんは。こんばんは。ヨルダン、アンマン2日目。はい、はい、ちょっとずっと一日中編集してました。そうだね、編集したりちょっと振り返り動画を撮ったりしてました。はい、夕方の18時ということで、はい、ご飯を食べに行きましょう。行きましょう。はい、まあ治安、まあ別に良くもないけど、まあまあそんなめちゃくちゃ悪くもない。はい、こちら美味しそうなお店、 Google マップで口コミ多かったんで入りたいと思います。はい、突き出し、袋に包まれたパンと、ね、オリーブ、大量のオリーブ。これは青唐辛子かな、なんだろうね、ちょっと高いかなまあいいや、2000円だよ。まあ昼も食べてないってことで、まあしょうがない。やってるみたいな、なんかベロッとついてきたね。やってるみたいな、これもすごいじゃん、うん、すごいね。わあ、ニンニクの塊がついてる、美味しそう。うん、これ確かソースだよね。あ、そういうこと？あ、そういうこと？ソースとか。なるほどね。あ、確かにあの人もなんかソースかけて食べてたわ。絶対これバターライスでしょ。あ、そうなんだ。いただきましょう。うん。え、そのソースは何の味なの？酸っぱいちょっとヨーグルト。あ、なるほどね。すげえ、なんかクリスマスだね。あ、なるほどね。確かに。なんか願ってもなかったけど。いきます。はい。美味しい。うん、ビール飲みたい。あ、うまいね。うまい、うん、すげえ、めちゃめちゃでけえ。なんかもう肉の塊だね首だっけ、ラムネックって言ってた ね、うん、なんかスープちょっと単品でいったみたいだった。うん、あ、これうまっ。うまい、これ美味しい。これのなんか炒めた時の油汁みたいなのを溶かしたみたいな。ご飯は黄色。いただきます。うん、美味しい。チャーハン、チャーハン、なんかグリーンピースとか人参とかちょっとした野菜が入ってて、なんかしっかり結構油がついてくるご飯。うわ、やばい、ふわってなってる。うわ、ドロンドロンだ。なんかチコの膝肉みたいな。ああ、それに似てるかも。コラーゲン多めじゃない、もしかして。なぜビールがない。本当だよ、そのコラーゲンっぽい肉とご飯いただけます。はい、ビール、マジでビール。
膝肉ほどドロドロしてなくて、うん、コラーゲン感のあるブルッとした感じ、でも全然くどくなくて、サラッとしてて美味しい。いいね、中の方だともうちょっとね、しっかりしてるかもね。そうかも、で見て、中にご飯が詰まってる。わあ、すげえ。ほら、あ、本当だ、見えるかしら、うん、すごいね、うん、こんな感じか、こんな仕掛けがあったんだ、うん、でこのちょっと中に詰まったご飯、うまい、うまい、何これ、多分リゾットみたいな感じになってて、生米多分入れて、うん、もうね、全力でラムの油を吸ってんの。あー、なるほどね、はい、ビールですよ。完食でございます。お腹いっぱいだもんね。俺もだいぶもう食べれるところは食べてすっからかんです。クリスマスチキンということでごちそうさまでした。結構いい値段するよね。まあでもチキン1匹、まあ半匹か1匹かとラムの首でしょ、ね、まあまあまあ高い部位になったんじゃない、まあ、そうだよね、食事食いみたいなしてるスイーツかなね、ちょっとチラッと見ながら、なんか原宿っぽい雰囲気 ね、原宿、渋谷、新大久保みたいな、そんな感じの。あー、これか、すげーな、すごいね。これでもめっちゃ甘いんだよな。マネキンも多いから人に見えるのよ、マネキンが。おお、なかなかな繁華街じゃないですか、この辺。結構人も車も多いね。にぎわってるね、この辺も。これは何？焼き栗か、この辺は。今日は中東のクリスマス、街はにぎやか、お祭り騒ぎ。おはようございます、はい、本日アンマン3日目、とりあえず、これからペトラと司会に今後行くんで、うん、はい、そのためのバスチケットを買いに行きたいと思います。はい、はい、猫がミーミー泣いてます。なんか猫がミーミー、かわいいね君たち。すごいゴミだらけのとこだけど、ゴミ山の、まあ、結構大きいから君たちは大丈夫でしょ、生きていけるよね。はい、少しばかり歩いたらね、ちょっとばかりの高層ビル群に着きそうです。もうアブダリホテルって書いてあるし、まあそろそろ中心地は近いんじゃないでしょうか。はい、ではでは、ヨルダンエクスプレストランスポート、ジェットバスの会社ですね、これ。はい、これから、ペトラ遺跡および司会に行くためのバスチケットを買いたいと思います。 And, Do you have a... I'd like to go Dead Sea. Do you have a deathFrom here to Dead Sea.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  Tomorrow. Tomorrow. Yes. 6:30 morning. Leave the bus. Here at 6 tomorrow. Bus stop here. Yes. Oh, okay. Come back tomorrow. ちょっと名前とかが載ってるんで、こんな感じのでっかいね、紙のチケットもらいました。3枚ゲットしました。本当に丁寧に説明してくださったので、うん、スムーズに購入ができました。はい、向かいと、ペトラ行くので70なので1万3000ぐらい。1万3000ぐらい、まあこんなもんでしょう。2日間ね、長い時間バス乗るって考えて、はい、ハンマンの中心街、中心街、中心モール行ってみたいと思います。はい、はい、ではでは、アブダリの象徴ということでアブダリモールやってきました。まあ、一部ね、キリスト教の方もいらっしゃるということで、こんな感じでクリスマス割と綺麗。まあでも、はい、こちらキングアブダラモスクになります。入れるところまで入ってみようと思います。入場料は1人2ディナールだったので、まあ、大体380円ぐらいか、うん、やめました。はい、そうね、2人で800円ぐらいしちゃうからね。旧リカーストアに入りたいと思います。さあ、どんぐらいの値段でしょう。いきましょう。How much is for one vegetarian half? こういう袋に入れられて、うん、1缶500で、8% で655円、超高いです。ちびちび飲んでください。はい、おはようございます。今5時35分です。
これから40分ぐらい歩いてバス停まで行きたいと思います。はい、寒いけど頑張りましょう。結構人がいて、なんか当日もうその場で買ってる人もちょこちょこいるけど、うん、なんかちょっと私たちは心配性だから前日に買ってます。どうするんだろうね、ないね、ないってなったらね。はい、結構綺麗なバスです。ほぼ満席なんじゃないかな、うん、これからだいたい3時間から3時間半ね、バスに乗ります。ペトラの敷地内ぐらいにそろそろ入ってきた感じですね。着きました。なんかこういうバスプールみたいなとこに着いて、みんな降りてってます。じゃあ行きますか。人の流れに身を任せ、はい、あなたの色に染められ。はい、I love ペトラということでペトラ遺跡にやってきました。無事チケット売り場があるのでこちらから入っていきましょう、はい、うん、世界一高い世界遺産ペトラということで、なんか意外と綺麗だね。意外となんか超観光地、まあ、なんかガイドとか頼みたいんだったらね、多分こっちの方にツアーガイドっていう。日本語はない、ね、日本語ないね。ご飯食べれるところなんかも、まあ、一応ありそうですと。はい、ペトラとっても広いですね、エントリーゲート、エントリーゲートからずっとまっすぐ歩いて中心地の方に行っていくという、まあ、かなり広い遺跡になります。はい、日本語のパンフレットもあるので、じゃあ2つもらっとこう。まあじゃあ2つもらっとこうか。チケットも一応ゲットしましたと。簡単だったね、うん、セルフ販売機とかで購入できました、うん、はい、ということで無事ペトラ遺跡に入場完了しました。はい、ここから長い旅路になるので、はい、はい、しっかり歩きます。ペトラ遺跡ね、ギリシャ語で崖を意味するそうで、はい、なんかこんだけなんか広いなんか敷地なんだけど、うん、まあ、実際には 15% ぐらいしか発掘されてないっぽくて、すごい、うん、なんか今そういうそれこそ公開されてるものも、うん、その中のこうほんの一部とかだし、うんうんうん、なるほどね、うん、昨日一昨日あたり雨降ったのかな、ちょっとねぬかるんでる場所もあるので気をつけて歩きます。夜だな、12月ぐらいは結構雨降るらしくて、うん、一応なんかベストシーズンは9月から11月ぐらいだったけど、うんうん、まあ、ちょっとね寒いね、うん、ちょっと寒いね。こちら多分ジンブロックという名前の、まあ、なんか本当四角い食パンみたいなのがポコポコ立ってる場所になります。こちらはバーブ・アル・シークと呼ばれるもので、アラビア語でシークの入り口を意味するということです。まあ、バスの時間もあるのでね、私たちは日帰りで見るので急いで行きたいと思います。太陽光発電室、ヨルダンは石油が取れない国なので太陽光とか風力とか自然エネルギーを使ってるそうです、うん、自然にできたものとさ、こう人工的に加工したものとか、うん、なんかうまく入り混じってというか、うん、すごい不思議。衛兵みたいな人がいますね。私も日本でなんか着物でも着て立っとこうかな日本の観光地でこんな感じでふわーっと、アメリカのアンテロープキャニオン見た時のよりももっとなんかゴツゴツしてゴワゴワして、なんか自然の力強さを感じる、繊細さというよりはさ。昔、一昔前なんか大洪水みたいなの起きたよね、ペトラで。あ、そうなの、ね、うん、多分絶対理解しないといけない、モンスターハンター、うん、あ、全然理解できない そんな感じ1日券と2日券があってね、1000円ぐらいしか変わらないから、泊まってねゆっくり2日見る人もいると思います。夜もライトアップされるらしいのですごい綺麗だと思います。おー、この辺もすごい岩が。どうですか。いや、いいね、ね、うん、大迫力の広場大迫力だね、うん、うん、この縦と横のグラデーションがなんとも面白い、うん、わ、なんかすごい開けたね、いきなり、
この真っ赤な石、真っ赤というか赤茶色の石が男梅って感じじゃない。男を磨く。原曲中が。なんかプツプツ穴もできてて面白い。ストラップ通せそうな穴ができてますね。昔銅像が入ってたのかな。小さな祠が3つ何個か並んでるような感じです。今は科学が発展してるからさ、そういうのあんま意識しないかもしれないけどさ、やっぱり昔の人は、まあ、天気もそうだし自分の力の及ばないことに関して祈っていたんじゃないでしょうか。久々だからさ足元見ちゃうんだけど、見えてきたよ、来ました。すごーい、これはすごいね。すごい、めっちゃ綺麗だね。こんな綺麗なんだ。想像以上になんか細やかなんだ、ね、うん、こんなところにインディジョーンの最後の先生の撮影場所になった、うん、そういうことですね、はい、こちら改めて宝物殿エルハズネと呼ばれるものです。このペトラにおいて最も壮麗な岩窟建築である宝物殿、高さ40メートルなんだって。結構高いね。この一番上の方には壺型の装飾があるんですけど、これ地元の伝説によるとこの壺の中には古代ファラオの宝物が隠されていると言われていたそうです。本来の目的はまだ謎に包まれているけど、建造の年代はおそらく紀元前の1世紀ぐらいと言われているそうです。私こんな、なんかもっと荒々しい感じなのかなと思ってたけど、意外とこう柱のあたりの装飾が細かくてびっくりしてます、ね、うん、そんな岩岩の中にね、しかもこれ掘り出して作ったんでしょ、ね、すごいね。そしてその前にはラクダくんたちが待機してます、うん、なんかこの右側のさ杭みたいな、うん、杭打ちみたいなのは何なんだろう。なんか作ってる途中になんか登るのに使ったのかな、ね、こんな感じで結構商売気もある遺跡ですね、うん、あーこんな感じでしょ。あー、ノーセンキュー。 It's 10 minutes。 あー、オッケー、じゃあ行こうか、うん、警察もいたけどなんかおさぼりしてたね。悲しい、ロバが追いやられてる。僕もあの輪に加わりたいなって、なんか立食パーティーでの私って感じ。そういうこと、隅っこ暮らし、すごいね。ここに人が住んでたのかなと思うと面白い。住んでたのかな。階段登ったりとかで結構急走です。すごい色してるんだよねこれ ね。まるでペルーのレインボーマウンテンかのような、地層なのか、なんか線がすごいできててめっちゃ綺麗。石を売ってる人もさっき言ったね。はい、こちらは岩山を削ってできたローマ劇場になります。だいたい4000人ぐらいこちらの劇場には収容できたそうです。今までのこうローマ劇場とはまたちょっと違った魅力がありますね。こちらには、こちらの方がおそらく王家の墓なんじゃないかなと思います。自分で書きづらいからね。はい、いろいろ見ましたが、まだまだペトラ遺跡続きます。こっからまた1時間以上かかるんじゃないかな。さあそろそろ行きましょう。ご飯屋さんもちょいちょいありますね、うん、だいぶお腹空いてきました。こちらはナバタイ人のショッピングセンターだと言われている列柱道路になります。当時のねペトラではこの辺が一番のショッピングストリートだったらしいです、まあ、今でもいろんなものが売っているってことで当時の時代を踏襲しています。はい、紀元前1世紀末に建築されたこちらの大神殿入ってみましょう。すごい広々した大神殿でございます。すごい広い、いい景色。はい、じゃあここからさらに最深部に入っていきたいと思います。うわ、はい、こちらはカスル・アル・ビントということでアラビア語で娘の宮殿、まあ、要するにファラオの娘の宮殿と呼ばれる、まあ、遺跡になります。信
うん、ロバに乗って、うわ、うわ、うわ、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 グロい、グロい、グロい。いいなぁ、あんな風に私も海弁になりたい。はい、こんな階段をだいたい900段ぐらい上がって一番上まで行くそうです。頑張りましょう。もうちょい、あと10分ちょっとぐらいこの坂をずっと上がっていくと頂上に着く予定です。だいぶ岩肌というか渓谷というか、登っていきました。まあ、頂上はね標高1000メートルぐらいらしいんで、ちょっとずつ息も苦しくなってきてますね。煙がくせえのよ、煙が。さあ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 、ついにやってきたんじゃないの。いやー、ようやく着いた。終着点、エドディル修道院ですね。高さがだいたい 48.3 メートルなんで50メートルか。すげえでけえな。人も小さいよこれ。建造されたのはだいたい2世紀初頭ぐらい、ナバタイ王国最後の王ラベル2世の頃らしい。ドラーナからね、かすかに望むこちらの修道院がいいですね。かなりのビューポイントだと思います。はい、こちら上まで登ろうかなと思ったんですが、ちょっとだるいんで、だるいのと時間の関係でね、今回はやめておきます。ただね、まあ、これだけ素晴らしい景色を拝めたので心残りはありません。はい、ということで名残惜しいですが帰りましょう。はい、来た道をねまっすぐ帰ってますが、王家の墓がこちらの画角からだとバッチリ見えます。他の遺跡と違うのはなんていうか没入感があるね、やっぱり。うん、もうどっぷり広い街みたいになってるから。そうだね、ペトラの街の中にタイムスリップして来てるみたいな、そんな雰囲気を感じます。うん、確かに。うん、高いのもまあうなずける。うん、なんやかんや戻ってきましたが、やっぱりここが一番好き。なんか綺麗だし、なんか異世界感があるし。あー、お疲れ様でした。疲れたね。疲れた。あー、往復で何時間ぐらい？ 5 時間ぐらい歩いたかな、若干。ね、そうね。坂だったり、なんかこう滑る道だったから余計疲れた。足元気使ってね。まあでも本当に感動しました。なんかもうこれだけのためにヨルダンにね、本当に観光してもいいぐらい本当素晴らしいとこでした。すごい。はい、バス乗る直前ですが、こちら無料で入れそうなのでペトラミュージアム入ってみましょう。本当だ、日本とペトラ、日本とヨルダンの友好の証ということで、プロジェクト。ローマ時代の彫刻なんかが展示されております。結構ね、イタリアで見たような彫刻に結構やっぱ近いものを感じますね。ペトラ遺跡よりチャンネル登録よろしくお願いします。